え、私携帯の充電どんぐらいあるんやろ。こんばんは。こんばんは。さっきお家に帰ってきて、なんとなくメイクをしました。今日のおめめのメイク好き。ほんと？まつげ何もしてない。うちピンクメイクの方がさ評判いいって気づいた。独り言で語るくらいならビルボードのアニメ部門1。うわー、ありがとうございます。お疲れ様です。皆さん、バンジラモンスターさん、坪井ゆうすけさん、母さん、ジャストミトさん、ダダダダムドさん、クッシーさん、イシケンマシンさん、修造さん、京平さん、レブニアさん、京ちゃんさん、リョウスケさん、天使のヌグさん、スグルダイフさん、ありがとう。昼のメイクも好みでした。本当？そう、昼のメイク全部撮って、撮ったんですよ。りょうたさん、あれはアニソンですよ。アニソン？映画、アニメ映画に使っていただいてる。 MK さん、きこりさん、ありがとう。目尻のすぐ下のピンク、そこピンク塗ってないんですよね、私。そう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 ってなった。何？涙袋はもともとピンクいんですよね。ひこりさん、コックさん、のしげさん、山田太郎さん、ありがとう。みよよろ見てくださいました？涙袋キラキラつけた。確かに、うん、そりゃそうよ、よそ行きになりますわ。 BLT ありがとう。 BLT グラフぜひ。トマトピンク、授業参観の気持ち。どうすか、うん、一曲歌いたいんだよね。アップルウォッチです。前髪の巻き方いつもと違くて可愛い。違う、伸びたんよ。めっちゃめっちゃ伸びたけん、こうなっちゃうんです、くるんって。新春グッズの連絡先ありがとう。でもね、多分歌えんのよ。多分ね、歌えないです。ちゃんと。めっちゃ好きなの、この曲が。前言いましたよね。そうなんや。今日声でかい。海なんかしばらくいてない、出会うならばネオンの間違い、日焼けしても似合わないような
しい音なの匂いがする。ネクタイ緩める手つきがセクシーに見えるのはなぜなんだろう。背中のファスナー下ろすのを想像させる。指先が誘っている。汗は胸タイヤサンダルじゃできない恋。パンプスに履き替えて抱かれましょう。キスする時くらいは少しだけ背伸びした方がいい。ああそんなにせかさないでよ。美しい脱ぎ方をしたから、もっと時間が欲しいの。夢を見るようにゆっくりと愛し合いたい。めっちゃ好きこの曲。2番がやばい。ミサンガはいつしか外してた。アスファルトの地熱が心地いい。海岸線歩いてるよりショーウィンドウ眺めて散歩したい。優しい言葉を求めた。あの頃は若すぎてわからなくて、今ならば嘘も必要と何も言わずに騙されたふり。部屋を出るわ。夜明けが来る前にサンダルで恋してきた。10代は全力で夢見たけど、年を重ね落ち着きたくなった。キスの回数減らして、ああここから先は選んで。一回のロマンス大事にして、人に話せるような夜を過ごしたい。口紅の色を変えましょう。間違えた。変えましょうじゃ。ウォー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 、ララララララ。左手で右のパンプス。ウォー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 、ララララララ。クロスしながら上手に脱いだら、愛も初級者サンダルじゃできない恋。パンプスに履き替えて抱かれましょう。キスするときくらいは少しだけ背伸びした方がいい。ああそんなにせかさないでよ。美しい脱ぎ方をしたいから、もっと時間が欲しいの。夢を見るようにゆっくりと愛し合いたい。わあ、これやりたい。私も今カラオケ来てる。お、ST の曲いっぱい歌ってください。カラオケ勢ゲット。総選挙の曲、そうです。曲がめっちゃ好きなんですよね。こういうサンダルじゃできない恋、哀愁のトランペッター、だらしない愛し方的な曲が本当に好き。うん、やりたいんですよね。やりたいってずっと言ってたら、葵ちゃんもやりたかったらしくて、青いひまわりでやりたいねって言ってたんですけど、青いひまわりでやるならさ、ね、私リードボーカルだからさ、めちゃこれをめっちゃ上手に歌えなきゃじゃん。そじゃけんちょっと練習しようと思って、ここで。そうだから歌ったんです。
なんかバンドで大事なのってさ、みんなのコンビネーションというか、そういうのもあると思うんですけど、なんかやっぱさ、みんなで音楽を作るけどさ、みんな全員音は作るけどさ、その声でさ、届けるのはさ、リードボーカルっていうか、ボーカルの人だけじゃん。じけん、その、どれだけ楽器を演奏して気持ちは届くけど、意味ってさ、歌詞に入ってるじゃないですか。じけん、バンドのみんな、自分が見とってもそうじゃけど、バンドさんを。バンドに大切なのってさ、なんかその、楽器演奏者がどれだけその、安心して歌を任せられるかじゃないけど、なんて言ったらいいんだろう。ボーカルの人がどれだけ信頼を得てるかというか、なんて言ったらいいのかな。わかる？この気持ち。自信を持って出せる人ボーカルの人がどれだけそのバンドにとってバンドの中で信頼を得てるかというか、この人が歌うからなんか届けられるんだ、意味を、みたいな。が大事だなって思うんですよ。そうそう。だから、私は歌を頑張らなきゃいけないって思ったの。なんか、なんて言ったらいいんだろうな。でもそうそう、そういうことなんですよ。なんて言ったらいいんだろう。演奏して気持ちいいってなるのって、ボーカルが良くないとならん気がするというか、ボーカルがこけたら、なんか、その、って感じも、あれなのかなって。そうそう。なんで、そうなんですよ。だから頑張ろうって。でも、ギター上手になったって褒められました。ゆみりんと福ちゃんに。でもそのギターやってらっしゃる方々のなんか、上手くなったんだ、楽しみにしてよみたいなのはめっちゃ怖い。そんな そんなさ、皆さんのあれで物差しがわかんないもん、皆さん脅迫って感じ。おい。涙の表面張力良きすぎて。ねえ、いいよね、あの曲。自信持って。まあね。違うよ。気持ちが大切。
今日も、あーすごいバンドっぽいって言って音合わせというかみんなでスルッとやった後に、今めっちゃバンドっぽかったねって言ってそう、楽しかったです。ほんと？服かな？寒っ。うん。バンドが好きなら他でもいける。いやでもね、やっぱ青いひまわりって感じの良さがありますよ。純もさん、好きなバンドさんがいるんですけど、のボーカルの方がね、2個バンドをやってるの。そう。んで、聞いたんですけども、最近始めた方のバンドを、やっぱね、自分はその、まあ、ボーカルの方も好きだけど、そのバンドが好きなんだと思いました。個人個人じゃなくて、そう、そのグループとして好きなんやって思った。うん、いや、めっちゃいいと思う、青いひまわり。そうそう。うん。そうね、これから成長していきますので。もう。1年半前ぐらいやけど。やったの。違うか、2年前か。分かんない。青いひまわりのボス、ボス誰だ。もう一回歌おう。なんか聞きたい曲あります？もう一回歌いたいな。でも上手くないんだよね。まあもうちょっと練習しようかな。お、きこりさん、お誕生日おめでとうございます。よっ、よいしょ。きこりさんおめでとう。イエイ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 、おめでとうございます。素敵な一年になりますように。おめでとう。1年前からユニゾンのコピー版やってるけどめちゃむずい。すごーい。なんてお名前なんですか。哀愁のトランペット前歌ったけど、なんかさ、出だしから音が違って違うって言われてさ、結局なんか分からんかったよね。むーむーよね。ああ、耳が幸せ。かわいい。昔のキャバレー、葉巻の煙、紫
先のドレスで席に着く、うんざりするような高飛車な客、ペトリュースを開けても笑顔は偽り、耳元でささやかれる前に今夜のハンティングをそろそろ始めましょうか。愛のゲーム、哀愁のブラスが響き渡る。愛したその人はあのバンドマン、こっちの方見ながらベートーヴン、悲しいソロパート動く指先、昨日の夜を覚えてる。そう、曲調が好き。黒服たちにもチップを弾む、おもろを気取った嫌なやつ、指名をされても嬉しくもない、本当の名前は化粧で隠すわ。ミラーボールが回り始めて、ホールに誘われたら無限に断れないわ。おじさんこちらへ、よそよそしく、哀愁のブラスが胸に迫る。ちらりと目をやったあのバンドマン、頬を膨らませて夢を吹く、愛を叫ぶように濡らす唇、昨日の夜を覚えてる。なんかちょっとあれに聞こえる、トリプル A さんの唇からロマンチカみたいな、似てる感じ。誰も知らない二人の秘密、なんてセクシーな音色、今夜はそう特別に歌われ、あの人のもの、哀愁のブラスが響き渡る。愛したその人はあのバンドマン、こっちの方見ながらベートーヴン、悲しいソロパート動く指先、昨日の夜を覚えてる。おじさん、おじさんのとこカッコだったからね、歌えなかったんですよ、かぶりだから。皆さんはこの歌詞を聞いてどう思うんですか？へー、ため息をついてキスされた、仕方なく重ねたみたいに、親の僕をあやすつもりか、やる気のない愛をサンキュー、うん、
サングラスかけたまま放課後飲み続けて、カウンターの下の床にハイヒール脱ぎ捨てて、世界中の男が言い寄ってきたところで、君はただ面倒そうに奢ってもらって終わり。本当の気持ちを教えてくれよ。そうけない態度でも、誰とハグしてても見つめ合ったって変わらない。運命の出会いじゃないんだ、この先のことはわからないだろう。そのうちに愛すしかない。ため息をついてキスされた、仕方なく重ねたみたいに、今夜の僕をあやすつもりか、やる気のない愛をサンキュー、サンキューが好き。リップスティック直すのは何かの悪巧みか、この恋を信じてたらハッピーにはなれない。夜をにぎわすようなハレンチなスキャンダルも、最高の夢の代償覚悟してるはずだ。心は誰のものなんだろう。眼差しは笑うだけ、遊ばれてるってこと。分かり合えなくて惹かれてく、冷たいくらいがちょうどいい。喋ってるのは嘘ばかりだろう。結末はどんな不幸か、危なかしすぎて燃えてくる。欲しいもの全部あげるよと耳元そっと囁くなんて、勝ち目のない愛をサンキュー。ちょっとリクエストください、曲の。見つめ合ったって変わらない、運命の出会いじゃないんだ、この先のことはわからないだろう。そのうちに愛すしかない、ため息をついてキスされた、仕方なく重ねたみたいに、今夜の僕をあやすつもりか、やる気のない愛をサンキュー。手に負えない愛にグッバイ。皆さんのリクエストの楽曲が歌えないや。好きの種入ってないんですよ。悲しいよね。入れてほしいね。あれ歌いたい。アボカドじゃねえし。私に期待しないで、理想の彼女になんてきっとなれない。プレッシャー
優しいハーモニー、ハーモニー、好きだよと言えず、くるみを割ったらなぬるぬぬ、さっきギブミーファイブがいっぱい入っとったわ。さっきまではアイスティーずっと持ってた、いつの間にかなくなった、なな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 、失恋ありがとう、思い出がいい風に、青春だかぼ、抱きしめられたら、あなたは今日で全然決めんやんってね。それな、友達でいられるならこんなに苦しくはなかっただろう、この胸が張り裂けそう、どちらかが傷ついても、赤い血を流しても、僕たちの恋の予感は打ち消せない。バーンザービーナス、もうプライベートサマーは入っとんじゃん。なんで好きの種は生えてないんだろう。僕だけのバリュー、野菜をシスタース、イエイイエイ、夕日が沈む空を見ているか、ラブトリップ時の彼方へ、ラブトリップ帰ろう、心の中にロマンスを、あれ歌いたいんですけど多分ダメなんですよね、今本さやかさんの。はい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 、ひたしたいのさ、喝采、なりなりなりよ、いい音でしょう、これで満足か、
これ歌いたい。砂が冷たいなんて予想外の出来事、パンプスを脱いで歩いてわかった、カレンダーも残り少ない海、あの夏の砂浜は目玉焼きができるくらい太陽に焼かれ情熱に燃えて、このまま永遠に熱いと思った。だって恋愛中一瞬目が合えばセクシー、記憶が止まったまま、ねえどこかに置き忘れたサングラスと打ち明け話、二人が広げたハートのビーチマン、ねえどこかに置き忘れた私たちの甘い口づけ、ささな良すぎるね、半熟の夕日が沈んでしまうまでずっと眺めてた、なんかキュンとしちゃう一瞬、センチメンタルで名前を呼びたくなった、もうここにはないみたい、愛してると言われた、だから遠くの漁船が黙り込んで過ぎてく、もうここにはないみたい、胸の奥の大切なもの、思い出の浜辺は変わった、気をちゃんと整理して、ああここわかんない、恋ができるように。ごめんなさい。ごめんなさい。あと一曲、あと一曲何にしよう。じゃあ STU 曲って何がいいですか？ STU 曲で何がいいですか？
大好きな人多い。うわ、バラバラだね。みんなみんないろんな曲が好きなんですね。じゃあ大好きな人にしよう。最近歌ってない。また来るね。ありがとう。これやばいか。1サビが歌えんかもしれん。ゾニーゾニーさん、ありがとうございました。それではまた明日お会いしましょう。そうだ。